元国会議員にして元証券マン、実業家としての顔を持つ杉村太蔵が、さまざまな業界で活躍する熱意あふれるゲストを情熱先生として招き、成功の秘訣を探る番組、杉村太蔵の情熱先生 TV。 さあ始まりました、杉村太蔵の情熱先生 TV。 司会を務めさせていただきます杉村でございます。どうぞよろしくお願いします。そして社長秘書を務めさせていただきます中村由美子です。よろしくお願いします。君が秘書を務めてくれるんですか。はい、そうなんです。これは仕事がはかどります。ありがとうございます。中村君、はい、秘書の日は、秘書の日は秘密の日。ありがとうございますご配慮ください。いやさあ、もう早速番組始まりましたけどね、はい、この番組どんな番組なんですか。はい、この番組は毎回さまざまな分野で活躍するゲストの方を情熱先生としてお招きし、成功の秘訣を聞いていくという番組になっております。新しい時代に入りますからね、はい、新しいビジネス。いや、これね、この番組をきっかけにちょっと大きな夢掴みたい、自分のビジネス広げたい。いや、いいですね。そういう人たちに便乗したい。あれ、いやね、応援したいって言ってください。応援したい、はい、いやー、なんか夢あるね、はい、番組にしたいですね。そうですね、経営コンサルタントやセミナー講師として活躍し、幅広い人脈を持つこちらの2人が、情熱エージェントとして毎回個性豊かなゲストを紹介してくれます。それでは早速、はい、情熱先生をお呼びしましょう、はい、どうぞ。よろしくお願いします。社長、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。杉浦社長、はい、今日はですね、はい、和田圭介さんをお連れしました。どうも初めまして、杉村でございます。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。どうもありがとうございます。どうぞ。失礼します。今日をご紹介いただく情熱先生は、情熱エージェンシー宮本達也さんからのご紹介です、はい、今日はですね、EC 再生プロデューサーの和田圭介さんをご紹介したいと思います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。で、実際どんなことをされてるんですか。インターネットの通販、ネットショッピングとかってご存知だと思うんですけど、アマゾンだとかアリババとかありますね、はいはい、ああいうものを、まあ、実際に自分たちでお店をネット上で開いているお客さんに対して、まあ、実際運営を行っていくときに、こう業務をこう運営していこうとすると結構大変なんですよね。大変。何が大変。注文を処理するっていう、もう一個の作業だったり、お客さんから問い合わせがあってそれに対応する。で、実際ネットだって注文を受けて物を出荷する作業、そういった細かい業務がいろいろある中で、それが結構やっぱ大変なので、まあそこをより分かりやすくとか、あとはよりこうした方が良くなりますよという形でご提案させていただいて、改善のお手伝いをさせていただいている。インターネット通販など主に EC サイトを扱う会社の運営支援をしているコデュラクト代表和田圭介さん、8店舗を同時に運営した経験をもとに、さまざまな課題を発見し、 EC 再生プロデューサーとして活躍しています。どっちかというと私のメインはい、しているのは運営とそのバックヤード業務と呼んでいるところなんですけど、お店に例えば実店舗で考えてもらうと分かるんですけど、お店で集客しようと思ったら、こう折り込みでちょっとポストに投函しますとか、はいはい、立て看板を立てますとかっていうのをやると思うんですね、はい、だ実際にお客さんがお店に入って接客をして、で商品買ってもらって受け、あの箱に袋に詰めて、でお渡ししてっていうのはリアル店舗でもちろんやられてると思うんですけど、スーパーのチラシの方もそうですね、 でインターネット上でも同じことをもちろんしなければいけない。お客さんがフラッと入ってきて買いますと、はい、でそれを、お届け指定日とか、要は何日に届けてほしいとか、よくあるのが備考欄っていうので、例えばちょっとギフトラッピングしてくださいとか、ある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 、そういうのを全部チェックしないといけないんですよね。でそれが売り上げが上がれば上がるほど、その件数が膨大な数になるので、リアル店舗だと1対1で接客をしながら、これ梱包しますかとか、ギフトラッピングしますかってお伺いできるんですけど、インターネットはそうはいかないんですよね。なるほどね。じゃあ朝起きて注文が200件とか、おいおい、これどうやって処理するのよということも実際に起きている、人気店舗だと。そうです、そうです。はあ、そ
そこで？で、それをじゃあスムーズに運営するためにどうすればいいのかってことをお手伝いしているという形ですね。さらに、はい、さらに和田さんのすごいところ。和田さんすごいところ。これはあの個人商店だけじゃなくて、はい、大手企業さんも出店してますね。直接、はい、自社のサイトで。はい、ね、で多くの大手企業の方々は、うん、ウェブとか EC とかさらさら知らないんですよ、担当者の方も。なるほど。ちなみにどんなメーカー？今メインのお手伝いさせていただいているのはキリンさんなんですけど。これいいんですか言っちゃって。一応許可ともらってます。キリンビールさんというところが、ちょっとなんぼなんでもキリンクラスはEC 分かるやついるでしょ。なんぼなんでもわざわざバカにしないでください私を。あいつの人たちビールだけ作ってる人たちじゃないでしょ。ここに和田さんが何を。今メインでやらせてもらっているのが家庭用のビールサーバーなんですけど、それをこう工場から出来たてのビールを直接お家に届けますと。で家で生ビールが飲めるっていう事業をお手伝いさせていただいてて、最近話題のサブスクリプションモデルという形で、はい、サブスクリプション分かりますか。サブスクリプションはちょっと説明できますよ私は。はい、お願いします。あの毎月固定でお支払いして、うん、毎月だからビールサーバー届くっていうような、うん、ビールタンクが届くっていうようなシステムですよね。そうです。優秀な人ですね。よかったです。ネットの通販とかはいわゆるサブスクリプションというのが流行る前から定期購入という名前で毎月毎月送り届けるっていうのはもちろんやってたんですけど、まあそこに実際こうお客さんの直接つながっていくことで、まあその食卓をより豊かにっていう企業のメッセージをどう実現するかというのをやろうといった時に、やっぱり何からどうしていいかわからないっていうので、いわゆるその単純な定期のお届けというよりは毎月しっかりしたお金をいただいてお客さんにしっかりしたあの新鮮なビールをちゃんと届けるというのをどうするかっていうこう作り上げるっていうのをお手伝いさせて。なぜ和田さんに行ったんですか。あの彼のやってる特徴なんですよ。それを聞きたい。業務をどうやったら効率化できるかってことがさっぱり皆さん分かってないんですよ。どっかこうトヨタ方式だとかいろいろこう業務改善のいろんなハウトゥーがあるじゃないですか、はい、そこが抜群にうまい和田方式。和田方式。和田方式。それで、まあ、例えば今までのやり方よりもどのくらいコストを下げれたとか業務改善になったとか具体的な数字言えますか。今までです と、最短90日の人たちで、利益が倍になったり、倍になったりとか。ちょっとその和田方式教えていただけますか。何をやってるんですか。具体的に何かというと、実は私自身過去自分でネットショップを運営してたことがあって、いわゆる店長みたいな、ネットショップの店長みたいなことを、8店舗同時に運営したんですよ。すごいですね。なので、お客さんのクレーム対応も直接電話出てすいませんみたいなもしましたし、フォークリフトの免許を持ってこう荷物を運ぶ、これです、ね、荷物を運ぶやつ、はい、それも入居して倉庫に置くとか、それなりになんとかこう形作ってはいったんですけど、8店舗も。そうですね。ただやっぱ業務がすごい大変なんですよ、一人でそれを全部やってたので。なのでちょっと精神的な病気にかかってしまって仕事ができなくなっちゃったんですよね。で、まあ、休んで完治して、で次に入った会社がそのいわゆる通販のコンサルティング会社で、まあ、実際に実務も全部やったことがあるので、こういうやり方でやったらいいですよとか、ここにやるとシステム側のこっちに影響があるから、こういうこっちのやり方の方がいいですよっていうトレードオフとか、そういったことを細かくちょこちょこやらせていただいてて、でその当時はそれこそトラブル発生率っていうのが、うん、私がやる前から比べて 90% 改善して、それがすごい。 90% 改善、すごくないですか。自信につながったっていう形ですね。じゃあ現場の作業を全部やったことがあるから、どこに問題があるかっていうことが分かるっていう、このやり方をちょっと多くの人に伝えていきたいなと思って、まあ独立させていただいたという感じです。あとはやっぱその自分のやっぱ労働集約型の今仕事になってしまっている、自分が動かないとお金にならないっていう状況なので、そこは変えていきたいなと。例えば業務がこうやりやすくなるツールを作ってそれを使ってもらうとかですね、そういったことはやっていきたいなと思ってます。今ツールって言いましたね、はい、このバックエンドの作業を効率化するツールをもし彼が作ったんですよ、はい、助かる担当者の人たち、大手企業も含めてもたくさん5万といるはずなんですよ。なるほど。これはね、面白い、化ける可能性あるんじゃないかなと思いますね。仕事に対する情熱ポイントみたいなものはありますか。
自分のこだわりという部分で、テーマが誠実なんですけど、もうありきたりですけど、ね、でもすごい大事ですよね。なので今までその過去の経験というのもあったので、誠実じゃない対応はもう本当に嫌だなと。なるほど、ね、杉村社長、はい、情熱をどのように受け止められましたか。はい、和田方式。はい、ということで第1回目情熱先生はコジラクト代表和田圭介さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、それでは続いての情熱先生ご紹介したいと思います。はい、続いての情熱先生はエクスウィルパートナーズ代表取締役で獅子塾塾長の五十嵐和也さんです。普段獅子塾という名のセミナーを主催している五十嵐和也さん、弁護士、税理士といった事業の方、講師やコーチなどの先生を対象により成果を出すためのアドバイスをしています。受講者の声を聞いてみると、ですから集客について非常に悩んでたところで、ネットを見てですね、いろいろセミナーを検索してたところですね、この獅子塾を見つけることができました。と始めてた時はですね、ウェブだけを学ぶつもりで来たんですけども、実際に学んでみるとですね、ウェブだけじゃなくて自分のコンテンツ作りから SNS やプロモーションの方法に至るまでですね、充実した内容で学ぶことができましたので、他のセミナーと比べてもですね、非常に満足しています。きっかけは独立するにあたって今まで会社員時代にやっていたこととプラスして新しい挑戦をしたかったので、それをどういうふうにビジネスにとして統合させてコンセプトを立てていくかっていうのをやりたかったんですけど、一人だとどうしても主観的になっちゃうので、客観的な目線が欲しいなと思って、あとはこういうのベテランの方に教えていただきたいなと思って受講しました。非常に志がやっぱり高い、若くしていろんな失敗をされてる方だと思うんですよね。最初から順風満帆でうまくいってなくて、いろんな失敗を重ねながら自分自身でやっぱり這い上がってきて、でこの30代にしてこれだけの先生方をですね、1000人を超える先生をきちんと束ねて、その人たちの将来設計をされている素晴らしい方だなというふうに思うんですね。五十嵐和也と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。獅子塾という先生ビジネスを成功させる塾をやっています。具体的にはどんなこと。志ある師匠の塾、志を育成する、そういう塾やってます。なるほど。どうしてその志っていうところを考えたんでしょうかね。なんか自分自身が昔からなんかキーワードでずっと残ってるのが志っていうキーワードで、なんか男の子的に何か残したいとか、そういう時になんかこの世で何かを残すイコール志だなっていうところから来ました。ちょっと伺いたいんですけども、はい、五十嵐さんのビジネスの強みっていうのは、どのようなところですか。先生ビジネスという人が商品のビジネスをこれまで5000人以上、5000人、はい、年間毎年5000人の方をサポートしているっていう実績がやっぱ一番強いと思いますね。なるほどなるほど、はい、どんな先生の方々が多いんですか。例えば分かりやすく言うと弁護士の先生とか税理士の先生、あとは研修講師の先生とか、なるほど、あとはそうですね、スクールのお教室の先生とか、はい、個性豊かな人がとても多いです。そういう人たちに獅子塾ではどんなことを教えていらっしゃるんですか。自分自身がどうやって思いとかやりたいことをビジネスにするかというやり方をお伝えしているみたいな、そういうのが一番強いですね。それは具体的にはどんなことを。具体的にはその先生ビジネスというものを商品を作って、でお客様に価値を届ける、そういうプロモーションのお手伝いとか、そういうことを学ぶ、プロモーションの仕方を学ぶ。そうですね。へえ、はい、弁護士先生なんていうのは、もう弁護士の資格を取ったら、もうなんかすごくこう儲かってるような、お金持ちになるような、そんなイメージあるんですけども。そう思うでしょ。知ってます？弁護士の先生って非常に難しい。そんな先生がいらっしゃるんですね。いるんですよ。
その先生をどういうふうに、例えば年収でいうと3000万円とかねぐらいまで、まあ、ちゃんとビジネスとして持っていけるかっていうのをやってる、うん、お手伝いしてる感じです。なるほどね。それで先生の方々がここに集まってくる。そうですね、はい、なるほど。でそこではその集客とかビジネスを立ち上げるノウハウをお伝えするだけじゃなく、うん、志って言われましたけど、その志とのそのつながりっていうのはちょっとよく分かんないですけど、どんなことなんですかね。先生業って、うん、あの人が商品なんですよね、うん、でその時に、なんでその人が選ばれるかっていうと、その人の、まあ、知識とかノウハウもあるんですけど、その人柄っていうんですか、うん、その人柄っていうのがやっぱり選ばれる理由としてはとても大きい。でその人柄の根底にあるのがその志、何を目指しているのか、うん、それがね結局お客様に伝わって、この先生にお願いしたいなって思うようになる。なるほど。そういうイメージですね。資格があればいいっていうもんじゃないってことですか。資格があってもう食えないですね。なるほど。で志があればさらにビジネスとしては成り立つ可能性が高くなる。成功する先生がとても多いですね。なるほどね。はい。獅子塾の今後の目標というのは教えていただけないですか。誰でもが夢を実現できる場を作りたいですね。もう誰もがこういうことをやりたい、こういうところを成し遂げたいって思っている場を成し遂げる、うん、そのために、誰もがここで学んだらうまくいくっていう場を作りたいです。おお、なるほど、はい、誰もがっていうのはその先生、その弁護士先生とか、うん、税理士先生とか、うん、そういう方々のことを誰もがっておっしゃってますか。全ての人は先生になれると思うんですけど、あの何らかの経験とか知識とかがあればそれを人に伝える、その時点でもう先生になりますから。おお、はい、なるほど。別に資格がなくてもコンサルタントできたりとか、うん、講師ができたりとか、うん、そういう方がたくさんいらっしゃるので。なるほど、はい、そういう方を思いがあったらその形にできるっていう場を作りたいんです。五十嵐さん、はい、いつまでにどれぐらいの人数にしていきたいというふうに思っておられますか。今はだいたい1200人ぐらい本当に志の高い仲間がいるので、2020年に2000人までは広げていきたいな。2000人、はい、なるほどね、はい、はい。五十嵐さんの情熱ポイント、うん、これ教えてください。あの一番盛り上がる、あのモチベーションが上がるのが、その受講者の人がなんかこういう成果出ましたとか、こういうふうなことを成し遂げましたっていうふうになんか報告をもらう、うん、成果報告をくれる瞬間が一番嬉しいですね。お、はい、なんかそうするとやったな、僕もなんか価値出せたなって本当に心から思う、そういう感じです。なるほど、はい。世の中にたくさん同じようなマーケティング系とかですね、うん、集客の塾とかあると思うんですけども、うん、セミナーとかもあると思いますけども、はい、そことの最大の違いというのを教えてください。ありがとうございます。3つあるんですけれども、一番の特徴は先生業に特化をしているっていうところが一番。2つ目が思いがあれば形にできる、つまり前提知識はいらなくても成功できるというところが2つ目。3つ目が仲間ができる、これが圧倒的に他の塾とは違うところだと思います。いやー、今それこそ弁護士さんだ、税理士さんだ、社会保険労務士さんだ、資格は取ったけども競争が厳しくて、やっぱそういう人たちを救いたい、そして2020年にはなんとか2000人の仲間を増やして、はい、一つのね頑張っていきたいっていうのは、これは情熱感じますね。感じます。もう獅子塾っていう名前がもう、ね、熱い、ね、はい、社長、はい、では今回の情熱どのように受け止められましたか。はい、志それでは続いての情熱先生どうぞ。こんにちは。こんにちは。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、今日の情熱先生は、はい、情熱エージェンシー辻本真由美さんのご紹介です。はい、お願いします。辻本真由美と申します。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、本日はあのこのとってもかっこいい先生、歯医者さんの先生をしている、はい、そうですか、はい、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。杉村でございます。頂戴いたします。はい、高橋と申します。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。林田さん、はい、どうぞお座りください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう林
社さんと言われてしまいましたので、何やってるんですか、もう何もないですね。そう、分かりやすいですね。実は私の父が歯医者なんです。あ、そうなんですか。祖父も歯医者で、弟も歯医者。北海道旭川で100年続く会社です。北海道なんですか。北海道なんです。あ、私も北海道なんです。え、またそう、あらららそうですか。はい、そうなんです。で、今現在は横浜で、はいはい、横浜で開業させていただいてます。はい、そうですか、はい、あ、そうですか、会社さん。今日の情熱先生は医療法人社団ヒロ横浜デンタルの高橋博士先生です。ヒロ横浜デンタル院長の高橋博士さん、モットーは大切な歯を守るためにベストを尽くすこと。歯の根管治療を専門とし、できる限り抜歯をせず患者の歯を残す治療に取り組んでいます。なんかどういった、はい、ご紹介いただけますか。特に神経に、ね、はい、特化しまして、できるだけ抜かない。あ、はい、素晴らしい。そしてできるだけ歯を残してインプラントにする前の治療をしっかりしてくださる、うん、歯を残すための治療を、提供していらっしゃる先生です。合ってますか。エージェンシマさんが、ね、一生懸命覚えてきた感じだったんですけど、ね、非常に難しくて。ちょっと難しかったですよね。まだ皆さん、そうですね、インプラントはご存知だと思うんですけど、インプラントっていうのは、はい、もう歯があれですよね、こう抜けてしまったところに土台から入れるものですよね。優秀な人ですね、はい、何でも知ってる人ですね。素晴らしいですね。で、そのインプラントをやってらっしゃる。いや、違うんです。インプラントは人工のものなんですね。ですので、私が目指しているのは天然の歯を残すというのが使命。インプラントにたどり着かせないっていうことです。はい、その通りです。はい、もうその前の段階の歯を残すというのがやっぱり専門なんですね。それは聞いたことないと思うんですけど。それはもう、はい、インプラントじゃなくて歯を残した方がいいからだと。はい、インプラントはすごくいいものではあると思うんですね。非常にメリットもありますし、扱いを間違えなければ非常にいいものだと思うんですけど、やっぱり天然のものには絶対に勝てないと思うんですね。なのでそれを残すのが私の仕事なんですね。歯内療法って聞いたことございますか。歯内療法。歯内療法。歯内療法。歯の内部ですか。そうです、歯の中の。歯の中。歯の中の治療。どうなので聞いたことない。中に、歯の中って神経があるんですけれども、うんうんうん、すごくその細くてですね、人間の目で見るのはなかなか難しい。しかも奥歯なんかはですね、暗闇なのでなかなか見ることができないんですよね。ですので私のクリニックの場合は脳神経外科で使っている顕微鏡を使って歯の中をこう見ながらこう治療する。よくここにこうつけてるのではなくて、はい、脳神経外科とかでこういう使ってる顕微鏡ですね。顕微鏡で歯の中を見て治療するということをしてるんですね。あまり聞いたことないですね。拡大鏡よりももっと精度が高い。おっしゃる通りですね。拡大の倍率も大きいですし、すごいです。それで、はい、いわゆる一般的な治療と何がどう違う。一般的な治療ですと、やはりこう皆さんね、歯医者さんこう覗き込みながらこう見てね、治療されるんですけど、私の場合は実際の歯を見ながら治療しないんですね。どういうことですか。顕微鏡で見ながら歯を見るんです。そういう顕微鏡を見ながら、そう、そういう感じですね。だから本当に外科医の方の、そうそうです、そうです。脳神経外科のようにこう見ながら、その映った映像でこう手を動かすやつ。今ね、結構そうは言ってもみんな歯磨くじゃないですか。だからでもそんなに口の悩み持ってる人いますか。そうです、やっぱり私たちのところに来るのはどちらかというと歯医者さんからの紹介なんですよ。歯医者さんから紹介、他の歯医者さんから紹介で来るっていうのは、はい、この歯医者さんでは手に負えないから来るんですか。
基本的な治療はできるんですけれども、はい、よくあの医科の先生とかで例えば内科の先生が、うんうん、脳にちょっと障害があるねって言った時に、うん、あの診断とかある程度のこう薬は出せると思うんですけど、じゃあ専門的にじゃあ脳の手術をしましょうとか、うんうん、まあ、仮に心臓でも、うん、あの心臓内科の先生が、うん、あの見た時にこれはやっぱり専門の先生ですねって言って送られると思うんですね、うんうん、なので歯医者さんの世界でもあのやはり難しい治療、この治療はじゃあ専門医ですねということで送られていることが多いですね。で、はい、先生のところでやると、うん、はい、その特殊な手術は受けられる、はい、うん、そうですね。なので他の歯医者さんだと、はい、これはもう抜かれてしまうようなものも、うん、できるだけ抜かずに、はい、ご自分の歯を残してあげられるような治療をする。そうですね。こういう方はぜひうちに来てほしい、こういう悩みを持っている方はまずご一報くださいっていうのはありますか。はい、そうですね、やはり、ね、どうしても抜かなきゃいけないって言われる前に一度見せていただきたいなと思いますね。抜く前に、抜く前にですね、もちろんあの全部ではないんですけれども、診断が難しいんですね、審査診断が難しいんですね。なのであのマイクロスコープを使ったりとか、あのいろんなこう見方をすることによって残せる歯もあるということですね。そしたらこう治療されている現場で大きな課題だなここはっていうのって何かありますか。あの私たち経営者でもあるということがあの大きいんですよね。やはり皆さんその経営とその要はあの技術者を一緒にやっていかなくてはいけないっていうところがやはりその難しいところで、やっぱりその最高の医療を提供するのがやっぱりなかなか難しいところがあると思うんですね。時間に追われてしまったりとか。仕事に対する情熱ポイントを教えていただけますでしょうか。はい、であのこの技術はあの非常にやっぱり難しい技術になるんですね。私一人でこう治せる患者さんとか、私自身がこう救える歯の数っていうのはやはりこう限られてると思うんですね。なのであのできれば多くの先生方に、ね、これを伝えていきたいなっていうのがあの私の思いであって、あの私が見ててもすごくあのもうちょっとこうしたらいいのかとか、あの顕微鏡を使ってもうちょっと特徴を出した方がいいのになっていうあの先生方をあのぜひあのサポートしてあげたいなということがありますよね。じゃあ技術も経営もやっぱり伝えたいということですか。そうですね。それは大きいですね、はい、やっぱ経営で悩んでる方多いでしょうし、ね、経営で悩んでる方が多いので、ほら今歯学部に通ってる学生さんなんかもう貴重な話ですね。もう歯科の勉強も大事だけど経営も勉強しなきゃダメだよと。できれば夢を、うん、与えてあげたいなっていうのが私の情熱です、はい、社長、はい、では今回の情熱どのように受け止められましたか。はい、残したいあなたの歯、伝えたい私の技術。お疲れ様でした。ありがとうございました。杉村社長、はい、第1回情熱先生いかがでしたでしょうか。これは可能性感じますね、まあ、出演していただいた方みんなねもう情熱持ってますんでね、本当何かこの番組をきっかけにね大きくビジネス発展してもらいたいなと思います。いやそれはすごい楽しみです、はい、私もね投資しますよ。お出しますよ。おそこそこ小金持ってますから。あら、ご期待いただきたいと思います。あら、はい、ではそんな杉村社長に、はい、ちょっとね自分のビジネス見ていただきたいっていう方もそうです、ね、ぜひね来てくれたらね嬉しいですよね、もう中村さんも現場行くんでしょ。はい、とりあえず歯医者行くんでしょ、はい、楽しみしてますかその画像を、はい、画像は出さない、はい、出さない、はい、ということで雲行きが怪しいのでここら辺で、はい、第1回杉村太蔵の情熱先生 TV 次回をお楽しみに。ありがとうございました。